なたの声、未来ともすから、いい感じに撮れた、はい、この波形でさ、その日の声の調子がわかるんだよね、バランス、うんうんうん、すいません回しちゃってますけどねえ、もういいびっくりする本当に、まあ、これ YouTube？ YouTube です。スタッフがいるんだからいいじゃないですか、これ。ダメだよ、ここは私のプライベートゾーンだから。ちなみにここに飾ってあったんですね、これカキクイーン。もういいって、こんなところに来てるんですね。あと、これあれじゃないですか、これやばいやつじゃないですか、これ。いや、これね、やばいやつだったの。昔広島のズームズームスタジアムで始球式をやらせてもらったので、その時にキャッチボールとか、あの選手としてもらってさ、でその後始球式をやるんだけど、私はずっと記憶の中で、その始球式の後に当時監督だった尾形監督にボールにサインを書いてもらったから、そのボールだとずっと思ってたので、ここにサインがあるわけ。忘れちゃってるじゃないですか、これ。いや、そうでもなんか、わかんなくなったわけ。なんだったっけ、誰だったっけみたいな。この間ね、ここ、ミノさんって見てくれたかな、日テレの番組に、私のお部屋をご紹介っていうので出させてもらった時に、スタッフの方が、島谷さん、このサインは、尾形監督じゃないですよ、ですね。なんと、鈴木誠也さんの、今や、メジャーリーガーの、鈴木誠也さんの、サインボールだったってことが発覚して、これすごい勝つじゃん。これまずいよね、これこんなにかすれちゃってるじゃないですか、これ。え、基本何でも飾らないで使わなきゃっていうタイプなの。スタッフと駐車場で、駐車場っていうか、なんかね、公園か、あれ公園でちょっと時間あったからキャッチボールしようぜなんて使ってたわけで、急に扱いが変わって飾るようになったのそうそうだよ。じゃあちょっと待って、うろうろしないで。あんまり、いや、せっかくだからもうこういいんじゃないですか。これジェニオさんも出ちゃったし、こういうね、おしゃれな感じで飾られてますが、いや、これはね、うちの父、お父さんのなんかレコードの中から、ジャケも可愛いしね、こう有名な人たちの有名なトランペッターですね、この人ね。そう、はい、分かんないんだけどさ、はい、何だったっけな、はい、お、ここに、あ、これは、YouTube でめっちゃ引っ張ったキャンディーショップの、ね、キャンディーショータイムさんの、島印のオリジナルキャンディー。これいる？いいじゃないですか、これ。視聴者にプレゼントしてくださいよ。いいよ。あ、これ2個あるからいいよ、持って。じゃあ、視聴者プレゼントで。ここまで連絡くださった、抽選で、2名の方に、このキャンディーショータイムさんの、オリジナル島印キャンディーをプレゼントさせてもらいますよ。これいいですね。すぐに。